はいどうもこんにちは、ササヤンです。本日もニュースをつっついていきましょう。本日は大型連休の合間ということで特別編をお送りいたします。今回のお話、ヤフコメに書き込むヘビーユーザーさんは YouTuber として素質があります。きっと才能があると思います。ヤフコメを書いてる人でちょっとでも YouTuber に興味がある人、あるいは政治のことを喋ってるだけでお金儲けをしたいという人はですね、躊躇せずに YouTuber に参戦した方が良いでしょう。なぜそう思うのか、今日ねその理由を3つお話しさせていただきます。今回の僕の話を聞いて目の付けどころがいいねと思ってくれた方はですね、動画の途中でも OK なので今すぐチャンネル登録ポチッとお願いいたします。それではなぜヤフコメのヘビーユーザーが YouTube に向いているのか、その理由を話す前に僕ササヤの現状と、それから YouTuber デビュー以前のね僕の過去の話をさせていただきます。実は僕の動画はコメントが非常に多く入っておりまして、まあそれはですね定期的に視聴者の皆さんにですねコメント必ず見るのでコメント入れてくださいねとか、コメントを見た証に必ずハートマークつけるのであなたの声待ってますとかっていう風に、皆さんに定期的に伝えているので、それもあって他の YouTuber さんよりもより多くのコメントが僕の動画に入ってきます。少ない日で200件、多い日で400件ぐらいですね、毎日コメントが入ってきます。とってもありがたいことなので、これからもぜひぜひねコメントを寄せいただきたいんですけれども、ただ同時にですね、当たり前なんですけども、コメントが多くなればいろんなコメントが入ってくるわけで、基本的には応援メッセージだとか共感メッセージが多いんですけども、時には批判的なコメントも入ってきます。しかも長文で、どれくらい僕になんかね言いたいことがあるのかっていうぐらいびっくりするぐらいなね、勢いでコメントが入ってくるんですけども、ただそれも含めて、批判も含めて僕はめちゃくちゃありがたいと思っています。なんでかっていうと、それは僕自身の背景にあるんですけども、僕実はヤフコメのねヘビーユーザーだったんですよね。うん。YouTuber を始める前、僕の YouTuber デビューというのは2019年の6月18日ですので、ちょうどね、今から1年と2ヶ月前くらいなんですよ。では、それ以前の、例えば1年と半年前だとか、2年前だとか、僕が何をしていたのかと言いますと、主に Yahoo ニュース、あれの下にユーザーがコメント書き込む場所あるじゃないですか。通称ヤフコメですけれども、あれにほぼ毎日1回以上ね、書き込んでいたんですよ。投稿していたんですよね。うん。僕自身がだからヤフコメのヘビーユーザーだったということです。書き込むジャンルは様々なんですけれども、基本的には政治ニュース、国際ニュース、それから自分が好きな車のジャンルのニュースですね。で、多分ね、この YouTube で僕の動画にコメントしてくださる方々も、ヤフコメでがっつり書き込みしていますって人、いらっしゃると思うんですよね。多分ここでね、見てる方、書き込んでくれてる方、ユーザーとしてダブってるんじゃないかなと思うんですよね。そういう人たちっておそらく、きっとこのままじゃダメだと、ね、この世の中に何か言いたいと、そういったね、熱量があるかと思うんですよ。何かを批判したり、何かに突っ込む人たちって、それなりの知識を持って、その見解は違うだとかって言っちゃうわけじゃないですか。で、僕もそういう側の人間だったんですよね。Yahoo の記事を見て、自分の得意分野が出て、しかもそれが見当違いなね、内容の記事だったりすると、もう時間を忘れて猛烈に書き込みするわけです。少なくても昨年の5月ぐらいまではそういう人生を送っていたということです。僕はね。で、ある日、と思ったんですよ。こんなに言いたいことがあるんだったら自分が発信元となってガンガン喋った方がスッキリするんじゃないかと。僕は以前ね、自己紹介動画で自分の仕事のマーケティングのね、僕仕事してるんで、その一環として YouTube のシステムだとか YouTuber の成功の過程を研究したかったと、これがですね YouTuber になるきっかけというふうにお話しさせていただきました。ならばですね、マーケティング分野とかこのビジネスが成功する法則みたいな話をすればいいじゃんってことなんですが、正直ね、言ってる自分の方がつまらないんですよ。うん。そんなの喋ってもね、なんかこう気分的に乗ってこないっていうかね。だってそれ仕事じゃないですか、ただのね。YouTuber ってのはですね、喋る側の人間が喋りたいから喋ってるっていうのが一番いいわけでね。自分自身が面白いからやる。基本的にはここが出発点じゃないと継続できないので、それで僕は熱量を持って喋りたい分野というのが、この政治系だったという。まあ、紐解けば実に単純なお話なんですよ。なので、1年半前だとかの僕のようなヤフコメにガンガン書き込むヘビーユーザーこそ、その熱量を持って日々のニュースであれが言いたい、これが言いたいとか、そんな心意気があれば絶対 YouTuber に向いてます。で、ここから先はですね、具体的にヤフコメに書き込むヘビーユーザーが YouTuber としての素質がある理由を3つお話しさせていただきます。まず1つ目、瞬発力がある。ヤフコメで自分のコメントにいいねを多く集めたり、返信をより多く集めるには、
記事が発表されてから素早く反応し、素早く意見を書かないといけません。正しい意見か正しくないかよりもですね、まずはスピード重視なんです。だから自分が反応できる記事を見かけたら瞬発力を持ってすぐに書き込む必要があります。たまに驚くほどの速さで長文を書き込んでいるヤフコメを見かけます。夕方16時の記事配信なのにもかかわらず、もう4時3分には長文の意見が入ってるみたいなね。どんだけ瞬発力を持ってタイピングしてんだよみたいな、そんな感動すらしますけれども、やっぱり YouTube の世界も似たようなもんで、日々の注目ニュースに素早く反応できて意見を述べる動画を配信すれば、人々の関心がそれを欲しがっているので、基本的には再生数伸びていくんですよね。これをしっかりやっているのが、おそらく僕はね、カズヤさんだと思うんですよ。あの方がね、一番ね、こういった日々のニュースの配信に対して的確なスピードで的確に配信していってる方だと思います。カズヤさんのネタ見てもですね、おー、このネタを今日この時点で持ってくるか、仕事早いなと思う時があります。ですから瞬発力がある人っていうのは、日々のニュースを追っかけるスタイルの政治系 YouTuber に適任です。そして二つ目の理由なんですけども、自分の意見を持っている。政治系 YouTuber っていうのは、今起きている事象に対してテレビや新聞以外の価値を見出さないといけません。テレビや新聞と同じことを言ってんなら存在価値はゼロですからね。その点、ヤフコメのヘビーユーザーだったならば、自分の意見や自分のスタンスというものが明確にできているでしょうから。てか、それがないとヤフコメって書きようがないじゃないですか。僕の見立てでは、自分の意見を持っているイコールテレビや新聞とは別の価値、情報を持っているというふうに思っているので、それができるヤフコメのヘビーユーザーは政治系 YouTuber に適任だと思います。そして理由三つ目なんですけども、反論されるとムキになる自分の、これヤフコメに、ね、書き込んだ投稿した意見に他の誰かがこう反論を書き込めるじゃないですか。それにムキになって、さらに自分の主張を押し通そうとして、過去の文献や過去のデータを提示して証拠で勝負する、そういう人は実に YouTuber 向きですね。僕もそうなんですけども、みんなが持つ疑問を想像して、それを先回りして疑問と答え、まあ、できればですね、ソースの引用先だとか証拠をつけて提供すれば、情報として提供すれば、視聴者はかなり満足感を持ってくれると思います。これは僕がやってる手法ですよね。まさにね、新聞を読んでそこにチャチャを入れて、そういえばこの人はあの時こんな発言してましたよね、というようなことをですね、何月何日の新聞でこんなこと言ってましたみたいなことをですね、情報として発信していく。なんだか僕の動画作りのね、種明かしみたいな感じになっておりますけれども、とにかく向きになって調べるっていうのは、それだけ深掘りできる素質があるので、政治系 YouTuber に適任だと思います。という感じでおさらいしますと、ヤフコメに書き込みが多いヘビーユーザーは、瞬発力があって自分の意見を持っていて、反論されると向きになって証拠を出したがるので、それはおそらくですね、政治系 YouTuber を目指す上でメリットしかありません。ぜひね、こちら側に参戦してください。あとですね、これ文字ベースで勝負はできるんだけれども、容姿に自信がないだとか、喋りに自信がないだとか、そんなものは心配ご無用僕の容姿なんてグラサンかけたただの怪しいおっさんですし、容姿がわからないことを逆に利用してですね、俺グラサン取ったら本当はヨシキに似てるんだぜとかっていうふうに嘘吹いて、むしろ怪しさに磨きをかけております。で、喋りについても僕はスラスラ喋ってるように見えますが、大抵は編集してとかうーととかね、カミカミなセリフをバンバンカットしています。だからカメラの前で頭からお尻までこうスラスラスラと徐々に喋る必要なんて全くございません。語尾の丸まで、句読点の句点までね、喋ったら一旦ストップして深呼吸をしてから次のセリフを喋る、そんな形でも全然 OK です。あとで深呼吸した部分、それから噛んだ部分は編集でカットしてね、最終的にガッチャンコしてくっつけてあげれば OK なんです。何も怖くはありません。それに今ほとんどの政治系 YouTuber というのは全部カンペを読んで喋っています。僕も含めてほとんどの人は多分ね、カメラの向こう側にカンペを仕込んでそれを見て話しています。どうしてカンペを使わなきゃいけないのかっていうと、もちろんこれ理由があるんですけども、説明すると長くなるので今回割愛させていただきますね。でもおそらく9割方の政治系 YouTuber はカンペを見て喋っています。何から喋り始めればよいのか、話の組み立てがわからないっていう人はガンガンカンペを使っていきましょう。そうすれば一通り普通に喋っている風な映像は作れるかと思います。あとね、
機械を見てやろうと思うんですけども、YouTuber としての動画を作るためには機材を揃えないといけないですよね。なんか機材を揃えるだけでも、ね、簡単に10万円とかね、20万円いきそうみたいな感覚があるじゃないですか。でも、ささやんから言わせれば、スマホを持ってることは、まぁちょっとこれ最低条件なんですけども、それ以外に、パソコンを持ってる人であれば、動画編集ソフトを買うだけ1万5000円。それから、パソコンを持ってないという方はですね、動画編集ソフトプラスパソコン代で、合計含めても3万5000円で、これね、確実に5万円でお釣りが来る環境で動画を作る環境を整えることができます。だってササヤン自身が今年の6月までやっていたこの環境ね、配信環境なんて3万5000円で動画の配信環境を整えていましたからね、お金なんかなくても全然 OK なんです。まあそういったササヤン式の5万円でお釣りが来る YouTuber デビュー機材なんてね、ハウトゥー企画ものも後々やろうと思っていますんで、これを見てるご覧の皆さん、特にですね、ヤフコメにガンガン書き込んでる人、ぜひぜひ YouTuber に挑戦してみてください。今日は全般にですね、特にヤフコメに書き込む人たちを YouTuber に変身させようというふうに企んだ企画でございましたが、いかがでしたでしょうか。なんかやれそうかも。3万5000円で一式揃える動画機材、それ教えてくれよと思った方はですね、今すぐチャンネル登録してくださいね。後々そんな動画も上げていきますので、さあてな感じで、それでは今日もね、いつもの恒例でありますけれども、謎かけでほっこり締めたいと思います。YouTuber に向いてるユーザーとかけまして、やっぱ熱々ご飯でしょと解きます。その心はハフハフハフ米皆さんお米食べてますか？最近はダイエットで炭水化物少なめなんて方もいらっしゃいますけどもね、そういうのはダメです。お米を食べてちゃんと体を動かす、こうでなくちゃいけませんので、ね、ってなんだか最後は米農家の応援をしているような動画になっちゃっておりますけれども、本日も面白かったよ、ためになったよという方はですね、チャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ささやんでした。